30リッターオイルレス静音タイプコンプレッサー 22,980 円。うん、安いんじゃない？本体だけじゃなくて、結局こんなに色々、まあこれはタイヤだけど、ホースとか、エアガン、グローブから保護メガネ、で、ちゃんとチャックとか、色々ついてきました。うん、いいかもね。おまけでついたここの口はダメ。この辺がダ漏れてる、この辺。話にならない。交換。はい。チャック分解したら、中のパッキンもうね、ぐちゃって入ってた。そりゃ漏れるよな。どうしよう。スペアっていうか、今まで使ったやつは口径が合わなくて入んないし、なんかね、作りがね、違うんだな、やっぱ。まあ、いった。